ないんです。結局同じなんですね。だから結局卵巣が周生殖器だから、子宮はね副生殖器なんですよ。だから卵巣を取ってしまえば子宮が退化してしまって紐みたいになっちゃうんですよ。参考。おい、よいしょ。ほい。なるほど。あれがヒビとなってるんだ。はい。